横須賀増水補給所水中武器課に勤務しています、石田浩二と申します。水中武器課は艦艇に搭載されている航海機材といわれるものの維持整備を担当しております。乗員の方にですね、ついている装備品の状況を確認したり、専門業者の方にその整備の内容を決定するような調整を日々実施しています。艦艇を相手に仕事をしていますので、行動しているときに機械に不具合が生じた際はですね、我々の方に連絡をいただきまして、その不具合の内容を聞いてですね、適切な処理をしていく必要があります。その中で不具合の部品を特定いたしまして、船の方に輸送して、復旧できたときに国を守っているということに、やりがいを感じます。例えば出航中に電源装置であったり、信号処理機であったり、その基板とかですね、このものが欲しいですよってなった時に、そのものの在庫があるかどうかを調べて、いつまでに復旧してほしいだとか、どこどこにいつまでに物を届けてほしいだとか、そういう乗員の要望に寄り添うことを一番目標にしています。9時休暇制度等を利用し、講師ともども邁進して、最終的には地元佐世保で勤務したいと考えています。防衛技官という職業は、あまり有名なものではないかもしれないんですけども、こう増水整備を通して国防に携われる、かなりやりがいのある仕事になりますので、皆さんの入賞を心からお待ちしております。